こんにちは。村瀬鍼灸整骨院の村瀬です。人はなぜあちこち痛い、またはいろんな不調に悩まされるのでしょうか。まず一つは、体の中をめぐる経絡、気の流れの滞りというのがあります。体内を気というエネルギーが14本の気の流れ、経絡の中を循環しています。調子の悪い人は必ずその流れが滞っております。当院では脈を見ることにより滞っている流れを診断し、その流れに刺さない針で気を流し込み調整します。これにより気のレベルがアップして自然治癒力が大幅に増加します。もう一つ不調の原因として挙げられますのが体の歪みです。例えば腰痛を例にとりますと、腰が悪いというのは腰だけじゃなくて全体の問題があります。骨盤の歪み、首の歪み、いろんな歪みが腰の方に現れて腰に負担がかかりやすい、そういった構造になっておられます。当院の治療法はこういったブロックという重力を利用して骨盤の歪みを取るやり方、そして軽く押したり伸ばしたりして歪みを取るやり方、そういったごく安全なやり方で歪みを取ります。そして大変難しいと言われている上部頸椎の矯正にはこういったごくわずかな力、コインをはじくぐらいのわずかな力で矯正できる専門の器具で首の上部頸椎を正します。それによって腰痛でしたら腰に負担がかからないような体、もしくは頭痛とか自律神経でしたら自律神経の中枢に負担がかからないような体に変えていきます。すべて安全でソフト、優しいやり方ばかりです。35年の実績のもと、さまざまなやり方を研究して独自の方法を開発しました。いろいろなトラブルでお困りの方はぜひご相談ください。お待ちしています。